チェイス・アンリさん、アメリカに取られそう。アンリ呼ばないでいいのか。アメリカに取られるぞ。アンリ宛てにポチェティーノから直接連絡来て口説かれて心変わりしたんだよ。その後、森安はあっけなく振られたんじゃないの。アンリはアメリカに取られるの困る。シャコが呼ばれてアンリが招集外ってどういうことよ。アメリカ代表にポチェッティーノが確約してるのか。センターバックはそれなりに人事が揃ってるからアンリ呼ばないのもわからなくもない。でも呼ばないとアメリカ代表に取られるって話があるし、とっとと呼んで出場させないと。チェイス・アンリはアンダー20ワールドカップでもセンターバック陣の中ではズバ抜けてたからな。ワールドカップ確定させた後の消化試合は呼ぶでしょ。今のアンリじゃ責任取れんでしょうが。連絡は取ってると思うぞ。アンリやマチノは呼んだとしても序列的に試合に使う可能性は低いし、若手でブレイク直後だから疲労を溜めたり調子を崩したり怪我したりするリスクも考慮して慎重に扱ってるんだろう。インスタにアメリカ人大量に襲来してるから逆転アメリカ代表あるで。本人がそんなもんで決める愚か者だと思ってんのか。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価ぜひお願いします。